院は大口式インプラント法と大口式矯正法の特別な方法で患者さんに貢献しております。骨をドリルで削らないインプラント、夜つけるだけで良い超スピードホーム矯正、双眼界。開発者、医学博士、大口博士先生。相談会随時開催中。詳しくはウェブで。歯のホワイトニングとは何ですか？歯のホワイトニングには歯の印象を明るくすることが含まれますね。はい。歯を真っ白くすることはできませんが、既存の色をいくつかの色合いで明るくすることができるんです。はい。誰が歯のホワイトニングを行うことができるんですか？歯のホワイトニングは歯科の一種であり、歯科医または歯科衛生士や歯科療法士などの、まあ日本には歯科療法士という資格はないんですけど、はい、歯科専門家のみが歯科医の処方に基づいて行う必要があるんですよね。はい。一部のビューティーサロンは歯のホワイトニングを提供していますが、うん、歯科専門家が同席してない場合、うん、これは違法であり、うん、口腔の健康を危険にさらす可能性がありますね。あるんですよね、その辺のね、あのどことは言いませんが、どことは言いませんが、店に歯のビューティーサロンホワイトニングって出してるとかありますよね、はい、本当はあれはね問題なんですよね。問題ですね。と思います。あのやっぱりね、歯科医の元で、はい、しっかりしたホワイトニングをしないと僕はいけないと思うんですよね。割と劇薬のジャンルに入るもの。そうです、専門性が高いですからね。はい、はい、やはり素人の方がね手を出すようなものではないと僕は思ってますよね。はい。自分で行う家庭用歯科ホワイトニングキットを購入することもできますが、これらもリスクを伴う可能性があるんですね。リスクがあるんですね。はい。ホームキットとサロンの歯のホワイトニングのリスクというのは具体的に何でしょう？そうですね、一部のホームキットには効果的なホワイトニング製品が含まれていないんですよ。じゃあ白くならないんですね。そうです、まあ、やってたんですね。気持ちだけ白くなったかなって、ね、プラシーボ効果です。そう、プラシーボ効果。また歯科専門家がホワイトニングを行っていない場合は、提供されたマウスピースガードが適切に適合しない可能性があるんですね、はい、ピシャッとヒットしない、はい、そのために漂白ジェルの一部が歯茎や口の中に漏れてきて、はい、そして水ぶくれや過敏症を引き起こす可能性があるんです。危ないですね。危ないです。ですからそれ専用ね、歯科で作った、うん、専門の作ったそれ専用のきちっと歯茎に回ったマウスピースを使って、で歯のところだけはちょっと隙間を作って、はい、そしたらそこに薬液が保てませんからね。そういう特殊なマウスピースを、歯科医のところで専門のところで作る必要があると思いますね。はい。ビューティーサロンで訓練を受けていないスタッフ、または歯科資格のないスタッフが行う歯のホワイトニングは口腔の健康を危険にさらして、うんうん、違法でもあります、まあ、そうですね。はい。Thank you, Dr. Uchi. Thank you guys for watching our videos. Please don't forget like and subscribe. See you next time. Bye-bye. オーラルジェルが新しくなりました。これがハーブオーラルジェルです。従来のオーラルジェル同様、5種類の生薬が含まれています。マスティック樹脂、それからグレープフルーツシード、ヤシ油、それからクローブ、肝臓の5種類です。はい。以前のジェルとの違いは何ですか？はい、マスティック樹脂が増量されたんです。はい。どのような効果があるんでしょうか？はい、殺菌効果と歯周病予防に効果があります。また口臭にも効果があります。からホワイトニングにも効果があるんですね。美容に嬉しいですね。はい。またピロリ菌を殺菌する効果があるんですよ。素晴らしいですね。はい。このジェルは食べても飲み込んでも大丈夫です。はい、安全ですね。はい。小さいお子さんからお年寄りの方まで安心して使うことができます。はい。こちらから購入することができます。なおこちらのジェルはアメリカでドクターズプロダクトと呼ばれているんです。はい。医師が開発した
信頼できる商品です。つまりどういうことですか？はい、この中には一般の科学的な商品とは違い、防腐剤、研磨剤、合成着色料、香料などが使われていないんです。はい、つまり安全で安心して使えるということですね。そうです。日本に幅広く出回る商品とは違って、こちらのドクターズプロダクトのジェルは効果の実証されている薬用として販売されているんですね。はい、